韓国書籍の専門書店チェッコリがお届けする音声コンテンツ、渡辺直子のクリムチェギアギ。皆さんこんにちは、渡辺直子です。いい季節になりましたね。青々とした新緑を眺めながら楽しい連休をお過ごしの方もいらっしゃるのではないでしょうか。さて今回は、昨年2023年に韓国で絵本関連の賞を取った注目作を3つご紹介したいと思います。まず1つ目は、昨年韓国出版文化産業振興院による第1回韓国絵本賞の大賞を受賞した사라진저녁、消えた夕食という作品です。作者はお母さん観察図鑑のクォン・ジョンミンさんです。この作家さんは現代社会を鋭い視線で見つめて痛烈に風刺するような絵本を毎回作ってくる方で、この사라진저녁、消えた夕食という作品も、私たちが利便性と速さばかりを重視して大切なことから目を背けているということを伝えてくる衝撃的な絵本です。舞台は韓国の都市によくあるアパート、日本でいう高層マンションです。このマンションの住人たちは料理の手間や時間を惜しんでデリバリーを頼んでは、そのゴミをドアの前に積み上げています。エレベーターはいつも食事を届けに来る配達員さんでいっぱいですが、みんな住人たちと同じような疲れ切ったうつろな目をしています。そんなある日、ある人は豚足、また一人はとんかつ、一人はポッサム、また別の人はカムジャタンを注文したところ、なんとまだ調理されていない夕食、すなわち豚一匹が丸ごと配達されてきます。時間がないので自分で調理してくださいというメモ付きです。戸惑った住人たちはひとまずスマホを開き、血眼で検索し、必要になりそうな機材や道具を片っ端から注文し始めます。それも全部当日配達で。さてこの後、この現代人の集団は生きた豚を前に一体どんな行動をするでしょうか。作者のクォン・ジョンミンさんは、人の手を借りずには何もできなくなっていく私たち、そして積み上がる段ボールと使い捨てプラスチックゴミの山を前にしても、問題の本質を直視する勇気もパワーもない私たちを描こうとしたそうです。正直に言って、この絵本は可愛くておしゃれで気持ちのいいような、そういう絵本ではありませんが、こういう批判的な内容を子供の読み物でもある絵本として作ってくる韓国の作家さんも出版社も、これを絵本、韓国絵本賞の対象に選ぶ韓国社会というのも、問題について話し合おうとする姿勢があるなと思ったりもしました。皆さんもぜひ読んで、周りの人と意見を交わしてみてください。二つ目にご紹介するのは、出版社サゲジョルによる第2回サゲジョル絵本賞を受賞したゴロンゴロンハウスという絵本です。面白いタイトルなんですが、ゴロンゴロン氏という猫のような容姿で描かれた大人と、パダという人間の赤ちゃんが暮らす家、ゴロンゴロンハウスがこの絵本の語り手になっています。本を開くと、見開きいっぱいに家のいろいろな部屋が細かく描き込まれていて、そのどこかでゴロンゴロンさんがパダのお世話をしながらご飯を作ったり、洗濯や掃除をしたり、ちょっと一息ついたりする、そんな二人のごく普通の一日を家が見守っているんですね。何か特別なことが起こることもなく、物語があるわけでもないのですが、家の隅々に何ともあったかい生活感が漂っていて、小さな子を抱っこしたり、お風呂に入れたり、ご飯を食べさせてあげたり、
そんなありふれた日常というのもいいものだなとほっとするような絵本です。子供を見ているゴロンゴロンさんがママでもパパでもなく性別のわからない猫として描かれているのも面白いところで、ただの親なのかどうかもよくわからないのですが、どんな関係性でも男性でも女性でもいいんだという幅の広さがあるところもいいなと思いました。作者の張子姉さんはこの絵本が初めての作品なので今後が楽しみな作家さんです。3つ目にご紹介するのは願いやプダゴという絵本で、こちらは僕って素敵という日本語訳が最近出版されたばかりです。この絵本も第1回韓国絵本賞を受賞しました。文章を書いたのは詩集をいくつも出している詩人のファン・インチャンさん、絵を描いたのは色のかけらの島のイ・ミョンエさんです。この絵本は昨年あらゆる新聞で推薦図書として紹介されて、小学校の国語の教科書にも採用されているそうです。というのも、このお話は主人公である小学校低学年の男の子が隣の席の女の子が言った「てげえぷだ」、すごい綺麗、素敵という一言についてずっとぐるぐる考えてドキドキして初めての気持ちをいろいろ経験するというものなんです。自分のことを素敵だって言ったのかな、もしかして僕のことが好き、僕って素敵なのかな、素敵ってどんなことだろう、でも確かに僕だって本当に素敵なのかもしれないというふうに揺れ動くこの少年の気持ちがとても面白いんです。私も子供たちと一緒に何度も読んでみて、この男の子の感情を自分の気持ちのように体験できるところがとてもいいなと感じました。最後にちょっと切ない思いをした男の子が満開の桜を見上げて、綺麗なものを見ると気分が良くなるんだなと、また一つ新しい気持ちを知る場面も大好きです。この桜のシーンはイ・ミョンエさんの多くの作品の中でも特に印象的な絵だと思います。桜の季節は少し過ぎてしまいましたが、春のうちに読んでもらえたらいいなと思います。それでは今日はここまでです。2023年に注目を集めた3つの絵本、いかがでしたでしょうか。どれもとても魅力のある作品なので、絵本に興味がある方も韓国の絵本は初めてという方もぜひ読んでみてください。今回ご紹介した絵本は神保町のチェッコリでお取り扱いがあるほか、チェッコリのオンライン書店でも絵本の中身の一部をご覧いただけます。リンクは YouTube またはお聞きのポッドキャストの概要欄にございます。それではまた次回を楽しみにしていてください。ありがとうございました。감사합니다。